はい、皆さん元気ですか？今日は雨上がり、田川としみさんの歌をレッスンするよ。マイナス3キーでレッスンするから大人女性よっといで、とっても可愛い歌だよ。こっちもマイナス3キーでレッスンしてるよ。まあいろいろね、キーは自由だけどね。涙に七色あるのなら嬉しい涙はきっと幸せ恋の色。はい、もうキャピッキャピッてしますけれども、あのメルヘンのおとぎの世界に行ったような、ディズニーランドに行ったような、私はそんなにファンじゃないんだけど、ディズニーランドは、あのそんなつもりでちょっとね、年齢関係なく可愛く歌ってください。で、ポイントは涙に七色なっていう時に、なって言うんですね。なーって歌わないで、なーちょっとんって突っかしてからなってやってあげるとすごくいいですよ。七色ののはもそうだね、うん、あるのなーら、ここもなっていう風に言ってあげましょう。なーら、やぶから棒になおパカーンと口開けないでなって言います。少し鼻噛む時の息回しみたいにな気配をんって鼻にやって、鼻からふん、鼻噛まないんですけど、んなって感じです。んってお口踏ん張っちゃダメですよ。嬉しい涙は、嬉しい涙って言ってますから、もうニコニコ笑ってください。絶対仏頂ずらしちゃいけませんよ。きっとここは弾みましょう、もしくはパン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 と切り分けましょう。きっと幸せ恋の色、こんな感じです。今何箇所切れたかな。きっと来た、幸せ来た、恋の来た色、こんな感じ。切れたらね、そんな感じで、なんでしょうね、可愛くふいってなんかを可愛く置く感じかな、よいしょみたいな感じ、タッチとかそういう感じでもいいですね。そういう風にしてあげましょう。きっとっていうのもね、弾む言葉でしょ、ね、だから、きっとのきと小さいつ書くじゃん、でとがあるじゃん、そしたらき小さいつととの位置ちょっと離れてるみたいな感じで、きっとっていう風に歌ってあげる感じ。きっとってすぐ歌わないで、きっとってこの言わないところをちょっと感じてあげられたらいいかなと思います。せっかちさんにはちょっと難しいかもしれませんね。はい、でその次行きましょうね。結び直した、む、これもさっきやったなと一緒です。む、んが同じでむに変わっただけ。直した、ここも直したって歌ってます。んじゃありませんよ。で結び直したも一息でつなげて歌ってもいいけど、さっきのちょっと切ってますよっていう、雰囲気を残しながら可愛くピッキャピッて弾むみたいに、結び切って直した、言い直す感じでもいいね。直したのたもた切っても可愛いし、まあそんなに切るの嫌だなと思ったらちょっと伸ばしてもいいけどもね。絆のような虹は、ここもわって切りたいね。ちょっとちっちゃい声でわって脅かす感じ、映画館で待ち合わせして、あらもう暗くなっちゃったわみたいな感じですかね。虹は、虹は天使の、これ早口で言いにくいでしょ、こういう時は近い距離にささやくように、虹は天使のあのねっていう、こういう感じで歌ってあげる。その代わり口いっぱい動かしてください、はっきりいっぱい動かしてください。虹は、虹は天使の贈り物、贈り物もらったら嬉しいなですから、ニコニコしててね。もうこの歌を歌いながらもね、1番は特にずっとニコニコしててほしい。で2番もニコニコ、3番ちょっと演歌節が入ってきます。3番ちょっと演歌節が入ってきますけど、そこで
あ、やっぱりちょっとなんかこう芯があるわねみたいなところを見せてあげたい。でそのために1番と2番はとても可愛く軽く、うん、明るくキラキラ、うん、一言でスローガンなら明るくキラキラですね。まあそのあたり、まあね、あのフルコーラス通して歌いたいなと思う方はね、あのそういう勉強、あ、これでしてくださいね。贈り物まで行きました。で贈り物まで行ったそののから次のあーあーいやーいって同じ音で一回り下の音なのね。だから贈り物って言いながら見てるとあーいやーいってあらいけないこの低い音外しちゃうわってなるので、贈り物って言ったら先に下に行って準備してて、あーいあーい朝で夢もまた切るね、夢も微笑む雨上がり。そう、切るってね、切り方いろいろあるんですけど、まあ止めるのも切るになるし、ひょってこう積むのも切るになるし、ニュアンスはいろいろ人それぞれなんですけど、まあ糸切りバサミでプチッと切るぐらいの切るかな、あんま大きいハサミじゃなくてもいいんですけど、まあそんなことをちょっとイメージしながら切る部分歌ってあげると上手にいけると思いますよ。ではマイナスキーで1番1番を一緒に通して歌いましょう。楽でしょマイナス3 1 2 1 3 4。涙に七色あるのなら嬉しい涙はきっと幸せ恋の色結び直した絆のよう虹は天使の贈り物、愛愛がさで夢も微笑む雨上がり。もうこういう顔して可愛らしく歌ってくださいね。年は忘れてね。バイバーイ。